緑紫光露、大きく広がった親星の中に三重に重なった芯を開かせます。芯の丸さ、バランス、広がりを見ていただきたいと思います。8号自由玉、ダイヤモンドの輝き。最も美しいとされるダイヤモンド、きらびやかな輝きを放ち、人々を魅了してきました。そのダイヤモンドの輝きを夜空に表現します。スターマイン、春満載。凍てつく冬を耐え抜いた草花が春の気配に導かれるように一斉に花開き、鮮やかな彩りの景色に変わる様子を表現します。